和風バター醤油味のスパゲッティです。具材はパンチェッタ、ネギ、ほうれん草、椎茸。バターと醤油の風味がとっても香ばしい一品です。それではご視聴よろしくお願いいたします。どうぞ。
今作った和風のねお野菜たっぷりきのこのスパゲッティ、やっぱこれは白ワインに合うよね。ちょっとね微妙にこう醤油味なんですよ。椎茸に油がいっぱいこう含まれてるのがうまいですよ。焼きそばみたいな感じではあるけれど、パスタの麺っていうのは独特なので焼きそばチックではないですね。ちょっとこれは独特な食感で美味しいです。ネギ、椎茸、パンチェッタのバター醤油風、今日もごちそうさまです。幸せです。ってことで、まあ週に 2,3 回ね揚げてますので、よかったらぜひチャンネル登録といいねボタン押してください。原材料とか概要欄に載せておきますので、よかったら参考にしてください。ではまた。チャオ。チャオチャオチャオ。